お疲れ様です。岩井ヒデチャンネルのヒデです。皆様いかがお過ごしでしょうか。そしてヒデの小部屋へようこそ。今回のお題は施錠です。それでは皆様の幸せと岩ヒデのちょっとだけのね幸せに乾杯。ファンタスティック。今日も水です。今回のお題は施錠。要は鍵をかけるということですね。なんでこんな今日ねお話になったかと言いますと、この商売やってましてね、過去に、仲間、一緒に働いていた仲間がですね、トラックの鍵をかけずに作業をしていたところ、お昼にね、車に戻ったところ、カバンがなくなっておりました。要はね、泥棒にあったということでございます。カバンのね中身はまあお弁当ですね、あと水筒、まあ、貴重品なんかはね、身にまとっていましたので、その辺の被害はなかったのですが、植木職人として一番楽しみにしているお弁当、こちらの方がね、12時ちょうどになってねないのが発覚してね、かなり落胆していました。その他にもですね、他の職人さんも同じようなね被害に遭っております。要するにお弁当ということでね、一番ね楽しみにしていたものを取られたということでね、昼休みもね、またお弁当買いに行ったりと、時間をね、ロスしてしまいね、ちょっとねかわいそうだなっていう感じ受けましたね。ですがね、よくよく考えてみますと、まあきっちり車にねトラックに鍵をかけておけば、そのような被害は防げたというようなお話でございます。で、過去ね、あ、これはすごかったなっていう泥棒のお話です。これまたね、以前勤めていた造園会社でのお話になるんですけれども、当時ね、マンションの新築工事現場でね作業をしていました。中堅のねゼネコンさんの新築現場ですね。で、工期が決まっております。かなりね無理な工程立てたんでしょうね。もう工期が切迫しておりまして、いろいろなね業者さん、植木屋さん、外交屋さん、土木屋さん、電気屋さん、もろもろが一斉に集まってね、所狭しと右往左往しながら作業をしております。本当にねもう芋洗いかというぐらいのね、状況で突貫工事という形で作業に励んでおりました。そんな最中、植木屋さんも最後に木を植えるという段階でですね、植栽地の前に、樹木をねこう並べて、準備をしたいというところで段取りをしていたのですが、なかなかね、場所がうまく確保できずに、他のねトラックなんかが止まってたりして、いやこのトラック邪魔だな、どこの会社だよなんてね、ブツブツ言いながら、そのトラックがねどくのをちょっと待ってたりしました。で、どうですかね、お昼ちょっと前くらいですかね、あれ多分土木屋さんだと思うんですけれども、我々の方へ来まして、おう植木屋さん、さ鉄筋知らない？鉄筋は？いきなり鉄筋と言われて、何のことかなと、ね、私我々もなんだろうねと。そうするとね、向こうのちょっと離れたところで、おい早く鉄筋持ってこい、鉄筋持ってこいよおめえ、これ今日打たなきゃダメなんだよ
そんな声が聞こえてきます。でこちらへ来てる人がね、いやだって鉄筋ねえんだよ鉄筋が、そんなうちにね鉄筋って言われても、うち植木屋だから鉄筋知らないよ、まあこんなやり取りがありました。すると、向こうにいるね、土木屋さんのうちの一人が、おい鉄筋乗せたよ、ダンプどこ行ったんだよ、それこっち回せよ。ん？その時にね、僕気がつきました。邪魔だなとね思っていたダンプカー、確かに鉄筋が乗ってました。で、あそうだよ、そういえばここ鉄筋乗ってたダンプさっきまであったよ、こういうふうに話をしたんですけれども、もうすでにねそのダンプカーはありません。で仲間内で向こうがね、じゃあそのダンプカー、鉄筋乗せたダンプどこ持ってったんだ、探せよ。結局場内くまなく探したんですけれども、ダンプカーありませんでしたね。鉄筋もダンプカーも両方ね、持ってかれちゃったみたいですね。その時にね、その中にいた職人さんのうちの何人かが、いやもう鉄筋なんかどうでもいいよ、あれ弁当入ってんだよ弁当、飯食えねえじゃんかよ、あん中財布も入ってるから俺もう帰れねえよ、そんな会話ありましたね。まあよくよく聞くとね、かなり遠方からね、そちらの作業場まで来てたみたいで、もうなんともね後味の悪い作業場となりました。でね、お昼休みにね、ちょっと様子を見に行ったところ、おまわりさん2人来てまして、いろいろ事情聴取してたみたいなんでね、おそらく被害届も出されたということだと思います。まあね、作業場でトラックごと鉄筋が盗まれる、お弁当付きでね、考えられないようなねことが起こりました。これもねもう10年以上前のお話です。ですのでね、たくさん人がいるようなところ、特にね不特定多数の人がこう出入りするようなところに置かれましては、車の鍵はしっかりかけて貴重品は見えないようにする。これは一般の人も同じですね。ちょっとねコンビニに車止めててエンジンかけっぱなしとか、そういうのは非常にね盗難のリスクありますので、しっかり鍵をかけてね持っていかれないように、また車上荒らしなんかにもね合わないように、貴重品やね、カバンなんかは見えないところへ置くと、そういう工夫が必要だと思います。庭秀もねそれを教訓に、防犯に関してはしっかりやっていきたいと思います。どうでしたかね、こんなっていうようなお話ですけど、実際にありますのでね、皆さんご注意ください。今回はねこの辺りで失礼したいと思います。このチャンネルでは51歳で独立開業したおっさん庭師夫婦の日常を作業風景を中心にゆるい感じでお届けしております。もしですねこの動画を見てくださった方で面白かったなとか役に立ったなとか、このねおっさんの波長になんだか妙に合ってしまったなと自覚をお持ちの方、迷うことなくチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。またですねコメントやグッドボタン、こちらの方も大変励みになっております。そちらの方も合わせてよろしくお願いいたします。そうそう、道具のね盗難、こちらにも注意が必要です。